か。剣を受けてみろ。うわっ、かの者に力を。血が。しくじった。ゾルム様、すみませんでした。見つけたわよ、帝国軍名。この辺りの様子が変だと思ったら、やっぱり。あけけ、お嬢さん、おとなしくお家にお帰りなさい。何よ、この変態魔術師。目つきがそれについては同感だ。あらら、変な女の子が現れちゃったよ。失礼ね。せっかく助けてあげようと思っているのに。あら、あなたなかなかかっこいいじゃない。あなたのためにちょっと張り切っちゃおうかな。オイラのこと？ばっかじゃないの？誰があんたなんかに。そんな言い方しなくたっていいじゃないか。とにかく赤くなっちゃってかわいい。カルザスのシェリー、マイル。シェリー、どこかで会ったような。
やるな。負けるわけにはいかんぞ。この私に歯向かうとはお仕置きです。俺の剣を受けてみろ。やるな。世の中まだまだ知らないことだらけだよ。
軍の好きにはさせないわ。私についてこれるか。完全にやられた。雷よ。俺様の実力を見せてやるぜ。遠流兵団のナンバー2が手ではないぞ。これで終わりだってよっと。やるな。これで終わりだ。やるな。